はい、それでは第6編世界経済ですね、やっていきたいと思います。第6編は世界経済っていうタイトルつけましたけども、要は海外の経済事情を見ていこうっていう話になります。といっても2020年に関してはご存知の通り、世界中が新型コロナウイルス感染症に翻弄された年であったっていうこともあって、前のチャプターでやった日本国内の話もそうでしたし、この世界に関しても新型コロナウイルス対策っていうものが中心になっていくということです。ただですね、世界経済に関して言っちゃうと、ちょっと正直言うと今年は出しず、今年ってあの今2021年度の採用試験ね、2021年度の採用試験の中では正直ちょっと世界経済に関する話題っていうのは聞きづらいかなとは思います。理由はですね、やっぱりどの国もですね、やっぱりその新型コロナウイルスの感染症っていうものの拡大に応じて対応を変えるっていうことをやっていて、結構しょっちゅう変わってるんですね。しょっちゅう変わってます。でアメリカの場合はやっぱり共和党から民主党に政権交代があったっていうこともあって政策大きく転換するっていうタイミングだし、ヨーロッパはヨーロッパで、EU からイギリスが離脱したっていうこともあって、その交渉をまとめるっていうところも手一杯だし、コロナウイルスの感染症が一気に拡大したっていうこともあって、それへの対応で手一杯なんですね。っていうこともあって、経済に関する大きいトピックって実はね、コロナウイルスのせいで、話し合いの会議が延期されましたとかね、そういう話になっちゃうんですよ。っていうこともあって、正直ちょっと試験では聞かれないのかなっていうことで、こういうことがあったねっていうね、なんていうかな、やっぱり政治の話よりもやっぱり経済の話はちょっと下がるって思っていただいて、優先順位が下がるって思っていただいていいんじゃないかと思います。で、個人的にはやっぱり海外のことよりもやっぱり今年は国内の話が中心になっていくだろうなとは思いますですかね。やっぱり国内でもコロナウイルス以外にも大事なことっていろいろ起こってます。ハヤブサ2とかね、いうふうに起こっていますので、だその意味でやっぱり聞くならそっちなんだろうなと。21年度の採用試験に関しては、国内事情っていうのが取材の中心になるんだろうなっていうところだと思いますですかね。何よりコロナ関連聞いちゃうと、試験の問題作った当時と実際に試験が実施される時だとやっぱ見解が変わってるとかね、そういう可能性もあるので、やっぱりね聞けないんですよそういうのって。3月の時にはこうだったけど6月になったら違うんじゃないのとかね、あるわけですよですかね。そういうこともありまして、なかなかちょっと先が読めないってとこがあるので、コロナ関連はちょっとなかなか聞きづらいなと。特に海外の経済事情とかに関してはやっぱりちょっと苦しいなっていうのはあるなと。それは今回教材作っていて率直に思うところです。多分ね出る可能性すごく低いですですかね。だから本当に他の項目に比べてこの第6編の内容っていうのは優先順位がガクッと下がると思っていただいて結構です。いいですかね。はい、お願いします。はい、すいません、ちょっとずいぶん前置き長くなりましたけども話進めたいと思います。はい、まず第1章ということで世界の人口ということですけれども、はい、これは第1節ですね。一応最終行2019年7月現在、約77億人だよっていうことね、77ということ、これを覚えておけばいいということです。はい、であと第2節ってことで地域ごとの増加率って書いておきましたけども、これは本当目を通しておくだけで十分です、試験には出ないんですね。はい、人口ってことなんで一応これも上げておきましたけど、ちょっと試験では出ないかなということですね。バッテンつけておきましょうか。はい、で次第2章です。世界の経済成長ってことですけども、これはもう皆さん想像ついてますよね。2020年については正直マイナス成長ということです。マイナス成長っていうのは要は景気の後退、経済の後退ということです。いいですかね。要は一般的には失業率が増加したりとか、あとは負債が増えたりとかね、そういった年になるということです。で一応2021年、元号でいうと令和3年ですね、2021年1月の時点で2021年の経済の見通しっていうのが出たんですけども、これも正直今後どうなるか分かりません。コロナウイルスって未知のウイルスですから、何よりも、今収録しているのが2021年の1月なんですけど もう変異ウイルスと、変異型っていうことで、イギリス型とあとアフリカ型だったかな、要は形が変わったということですから、今後どうなるか正直また分かりません。ワクチン効くかどうかってことに関してもってことで分からないってところもありますので、その意味ではこの見通しっていうのは正直まだこれから分からないです。分からないですですかね。はい、本当そうなんですかぐらいに見とけばいいということです。
はい、で次第3章ということで、ちょっと前の話ですけども、はい、まあ、トランプ政権がやっていたことですね。第3章ということで、アメリカ鉄鋼輸入制限ということです。鉄鋼とアルミニウムの輸入に制限かけましたということですね。まあ、要はアメリカ国内の要は自国産業を保護するためということです。ですかね。はい、まあ、これは本当一読でいいですね。こんなことがありましたということですけども、まあ、これがトランプからバイデンに変わったことによってどう変化していくかということ、まあ、すぐには変わらないと思いますけども、まあ、何らかの変化がある可能性が高いですから、ああそういえばトランプってこんなことやってたな、大変だったなということを分かればいいと思います。まあ、一読ですね。はい、次、はい、第4章、まあ、これはちょっと目を通しておかなきゃいけないですね。はい、米中貿易摩擦と、まあ、貿易摩擦って表現昨年度使ってましたけども、まあ、2020年に関しては完全に貿易戦争という言い方の方がふさわしいと思います。第4章、米中貿易摩擦貿易戦争ということです。はい、でこの米中の対立っていうのを見る前にまず分かっておかなきゃいけないのがこの第一節です。一帯一路構想と AIIB ということです。まあ、要は一言で言うとこれ中国の台頭って話なんですね。中国の台頭です。まあ、よくボクシングとか格闘技の世界でチャンピオンに挑戦するチャレンジャーっていう立場がありますけども、まあ要はこの第一節は何が言いたいかっていうと、いよいよ中国がアメリカにとって変わろうとしているっていうことが垣間見えるっていう話なんですね。それがまあ中国の台頭ってことです。はい、まず一帯一路構想って何って話なんですが、1番です。はい、これちょっと覚えておきましょうかね。これからの経済のキーワードになりますから、ちょっと長いけどね。はい、一帯一路構想では、一帯一路構想とはと、2013年に中国の習近平国家主席、習の字が違うんだ、ごめんなさいね、これ習うっていう字ですね、習の字ね、習近平と、失礼しました。はい、習近平国家主席が提唱し、現在では旧中国共産党規約に盛り込まれた。はい、このあと中国を中心とする広域経済圏構想であるということです。で具体的には、続き、一帯とは中国から中央アジア諸国やロシアを通ってヨーロッパを結ぶシルクロードを指しと、世界史でやったね。一路とは南シナ海から ASEAN 諸国を経由しインド洋に至る21世紀型シルクロードを指すということです。いいですかね。はい、いうわけです。だからまあ世界地図っていうのを想像していただくと、まあ、例えば中国があって、中国からヨーロッパに向けてというのが一帯、要は陸路ですね、陸路です、一帯と。で海っていうのが要するに中国から南に行って東南アジアからインド洋を通ってヨーロッパに行くっていう海のルートです。だから一帯一路ということ、一帯は陸路、一路っていうのは航路です、海路ですね、いうことです。海の道ということです。陸と海それぞれ中国とヨーロッパを一つの道でつなげてしまおうっていう構想が一帯一路構想ってやつです。いいですかね。でこの一帯一路構想っていうのを考えた時に、実は陸路に関しては、まあ、シルクロードっていうことだから、やっぱり中東とかと仲良くしなきゃいけないってこともそうなんだけども、問題は一路の方なんですね。一路です。海の方に出ようとすると、まずちょっとASEAN って出てきましたけど、東南アジアにぶつかりますよね。だから中国って東南アジアと揉めてるわけだけど、その前にもっと揉めてるのが要は日本なんですよ。尖閣諸島、あの辺りです。要は中国から見てみると、実は日本って中国の航路っていうのを邪魔する存在なんですね。実はね、中国っていうのを地図の下に置いて、そうすると日本列島が上に来るんですね。だから中国から海に出ようとすると、必ず日本の要は日本の領海とか、あとはその EEZ 排他的経済水域とかにぶつかってしまうっていうところがあって、まあ一言で言うと中国からすると日本って結構邪魔なんですね、これね。だからこそ逆に言うとアメリカにとっては日本との日米関係ですごく大事になるわけ。いいですかね。だからこれ実は経済っていうところに載せましたけども、安全保障ともこれ関わってくるんですね、ということです。はい、まあ、そういうの地政学っていう学問でやったりするんですけど、やってみると結構面白いんですけどね、はい、いうことです。でまあ、そういった要は陸路と航路、海ですね、陸と海両方制覇しようっていうのが一帯一路構想であるということです。で最初はこれ習近平個人が提唱していたんですけども、これいよいよ中国共産党の規約に入ったってことで、要は中国の政策に本格的に盛り込まれたっていうことなんですね、はい、いうことです。はい、
で、まあ、この一帯一路構想って実はすごく規模が大きい話なんだよっていうことが挙がっています。ただね、やっぱりそういうふうに一帯一路構想っていうものを提唱するってことなんだけども、要は何とかな、要するにこれって中華帝国の再来なんですよねということです。まあ、シルクロードって言葉が出てきましたけども、やっぱりその世界史の話を思い出していただければ、要はそういったシルクロードの往来っていうものが盛んだった時代っていうのは、要は中国っていうのがある意味超大国の時代なんですよね。本当にでかい国だったっていう時代なわけですよ。ってことを考えると、この一帯一路構想っていうのはある意味まあ中国が世界の覇権を握るっていうのと等しいわけです。でそうなってくると当然やっぱり他の国ってなかなか首を縦に振らないわけですよ。いいですかね。あとはやっぱりそういった一帯一路構想なんていう超巨大な経済政策、経済構想っていうものを打ち立てるにしたって、それをやるお金がありません。お金がないわけです。そうでしょ。陸路って言ったって、じゃあその陸路を整備するのはどこからお金を出すのとかね、航路、海って言ったって、じゃあその海路ってどうやって整備するんですかっていうこと、お金がないじゃないですかってことになるわけ。そこで、はい、2番です。アジアインフラ投資銀行っていう金融、まあ、なんていうかな、センターというか国際金融機関を作りましたよってわけです。はい、見てみると、はい、これも覚えておきましょうね。はい、覚えどころです。アジアインフラ投資銀行 AIIB とは、と中国が主導し2016年1月に発足した国際金融機関であるということです。で、まあ、本部は北京にあって、総裁は中国財務省の OB が務めている。ということです。その中国の息のかかった国際金融機関ということです。はい、でアジア諸国を中心にインフラ融資を行うことを目的とし、一帯一路構想を資金面から補完する役割を担っているということです。いいですかね。国債なんて言ってますけども、まあ、要は中国の支局みたいなもんなんですよね。ということです。でまあ、このアジアインフラ投資銀行に関しては、まあ、中国だけじゃなくって、まあ、BRICS、あの南米とかね、ブラジルとかアルゼンチンとかのことですね、とかあとは A、ドク、フツ、イ、まあ、いわゆるヨーロッパ、まあ、57カ国で発足しということで、まあ、結構な国が参加しているというわけです。いいですかね。でまあ、最初はですね、あの AIIB に日本も参加してほしいなんて言われてたんですけども、日本としてはいやちょっと正直それには参加したくないということで、あの参加を見送ってるっていう状態です。いいですかね。はい、はい、いいと思います。でまあどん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 大きくなってるって話なんですけれども、まあ、聞くところによると正直あんまりうまくいってないようです。いいですかね。まあ、やっぱりそれは新型コロナウイルスの対策対応っていうものもあって、2020年はまあ、要は世界経済全体がウイルスへの対応っていうところで四苦八苦してるっていう時代、あの年でしたので、まあ、その意味では大きな動きっていうのは特になかったということなんですが、まあ、中国はどうやらまあその何ていうかな、あの一帯一路構想ってものを進めるにあたって、まあ、別の手段っていうのを使ってるというふうに言われています。一つがマスク外交ってやつですね。別のチャプターのところで中国っていうのはとにかくあの世界中 のサプライチェーンとね、いうこと、要は製品を製造して、で世界に供給するという役割を担っていました。でその中のその製品の中にはマスクっていうのがあるわけです。日本で流通しているマスクのほとんどって中国製なんですね。っていうふうに中国国内にはマスクの工場っていうのがたくさんありますので、だから何をしたかっていうと、まあ、要はその新型コロナウイルスの感染拡大防止っていうことでマスクが必要だってことですから、じゃあ中国製のマスクっていうのをあのお譲りしますということで、様々な特にあの東南アジアとかあとアフリカ大陸とかね、マスクっていうものを供給することによって恩を売るということをやっていたりとか、あとは、ワクチン開発ですね。ワクチンです。2021年1月、この講義動画を収録している現在で、いわゆる新型コロナウイルスに効くとされているワクチン、ね、体制を高めるってやつですけども、ワクチンを製造しているのが言うとアメリカの会社とイギリスの会社、ファイザーとかね、イギリスの会社とか、あとはまあドイツが名乗ってたかな、ドイツとあと中国なんですね。ロシアもやってたと思いますけども、まあ、やっぱりそうやって中国っていうのが入り込んでると。でその中国で製造されたワクチンっていうものを、要はそのお金がなくってなかなかその欧米 の製薬会社から回してもらえない国っていうのが、あの要は中国からあのワクチンっていうものを提供してもらってるっていう構図があります。ただまあなんか聞くとこによると、その中国から供給されているワクチンって中国国内で承認されてないらしいんですね。うん、なんかどえらいことやってるなって話なんですけども、うん、
で、まあ、そういうのって一言で言うとあれじゃんって話なんだけど、多分それって明らかに不適切用語なんでやめておきます。多分皆さんが想像した内容です、はい。まあ、そういうことを今やってるよって話ですね、はい。だからまあ目立った動きってそんなにないっていう状況なんですけども、一応そういった一帯一路構想っていうもの、それとアジアインフラ投資銀行っていうのは今後2021年以降の米中の対立っていうものを読み解く上ではすごく大事なキーワードになるということですね。はい、いいと思います。はい、でこの話を踏まえて次です。はい、まあ、大体まあ2018年あたりから厳しくなってきたって話なんだけど、第2節です。米中貿易摩擦、貿易戦争ということです。で、まあ、具体的にいつから始まったっていうね、きっかけっていうのはあまりないんですけども、はい、1番です。米中貿易摩擦、貿易戦争とは、2018年7月頃から始まったアメリカと中国との間で生じている貿易をめぐる対立のことであると。で、まあ、どこからスタートしたって言われてるかっていうと、まあ、一応、2018年3月22日にアメリカのトランプ大統領、当時ね、が知的財産権の侵害を理由として中国製品に追加関税を課す経済制裁の経済措置の大統領令に署名したことを端に発したということです。まあ、どうやらここがきっかけになったようだと、まあ、実際もっと前からブツブツ言ってたんだけどね、このあたりから話が始まったということです。でそれを受けて、はい、翌年2019年ですけれども、はい、はい、まあ、そういうふうにアメリカからの経済制裁っていうものを中国受けるっていうことになって、まあ、この辺りからいよいよね、まあ、中国がアメリカがそういうふうにやるんだったらば俺たちも俺たちで対抗していくぞっていうことで、はい、括弧1です。デジタル人民元の構想というのが出てきました。いいですかね。要は現実リアルマネーの世界ではアメリカのドルっていうものが圧倒的に幅を利かせてるんだけども、これからの時代は電子マネーだっていうことで、だったら思い切って人民元っていうのを電子マネー化しちゃおうぜっていうのがこのデジタル人民元構想なんですね。で、これの何がすごいっていうと、実は海外と貿易取引をするときって必ず要は相手国の通貨っていうのが必要になるんです。いいですかね。だその時に一番使われてるのがアメリカのドルなんですよね。まあ、相手国の通貨じゃなくってアメリカのドルを使って支払うっていうことが認められている。それぐらい現実世界リアルマネーの世界ではアメリカのドルっていうのが幅を利かせてるんですね。だけどそれデジタル通貨ね、要は電子マネーに置き換えてしまうとまず手数料がかかりません。電子だから、ね、要はリアルマネーだと要はその金融機関とかに行って例えばドルから円に変えるとかって形で手数料が発生したりとか時間かかったりするんだけども、電子マネーの場合ってそういうのって要はデジタル取引になりますので、そういう手間暇がなくなるわけ。要は手間暇がなくなるのと手数料が激烈に下がるというわけです。だから電子マネーの世界で人民元っていうのを流行らせることによってアメリカのドルに取って代わろうっていうのが実はこのデジタル人民元構想なんですね、ということです。で、デジタル人民元っていうのは実はこれ人民元とすごく相性がいいんですね。なんでかっていうと人民元って何が問題なのかっていうと、実は中国国内で元ってあんまり信用されてないんです。なんでかって偽札が横行してるからですね。もともと元っていうのはそうやって偽札っていうのが随分横行してるっていうことがあってあんまり信用されてないんです。だから中国国内って例えばアリペイとかっていう形で電子マネーが一気に普及してったっていう、ああいう背景があるんですよ。っていうふうに中国の人民元とデジタルってすごく相性がいいんです。中国の人たちもデジタルに切り替えるってことに関してはすでに慣れてますので結構すんなりいけるっていう事情があるんですね。で、あとは日銀のところでも少し出てきましたけれども、やっぱそういったいわゆる公的な、まあ、要は中央銀行がデジタル通貨電子マネーっていうものを扱うっていうこと自体まだ誰もやっていないもんですから、その意味では人民元っていうものがそれに対応する、しかも GDP 世界第2位の国ですから、人民元が電子マネーになるってことになれば、あ、手数料もないし早いし、だったらうちも使おうかな、何よりも中国と取引するときって電子マネーやればすぐできますからね、っていうことで一気に普及するんじゃないかって言われていたというわけです。だから実はこれデジタル人民元って一見すると中国の話に聞こえるんだけど、それって回り回って実は世界経済の話なんですね、ということです。それは何でかっていうと中国が GDP 世界第2位だからっていう事情が入ってくるからということです。はい、まあ、あとは読んどいていただければいいということですね。まあ、ファーウェイとかの話とかですね。はい、で2020年になったらどうなったっていう話なんだけれども、はい、それが3番です。はい、
まあ、一応ですね、2019年の12月の段階で、まあ、ちょっともう喧嘩やめましょうということで、一応2020年の2月には、まあ、ちょっと関税っていうのをちょっと引き下げましょう、額下げましょうって話だったんだけども、これがですね、はい、括弧の2番です。TikTok とかそうですね、TikTok とかね、とにかくそのアメリカから排除しようということになったというわけです。はい、要は関税とかじゃなくって、要はその中国の製品っていうものをアメリカから追い出そうって話になったというわけです。ですかね。はい。この時の対象になったのが、TikTok ですね。TikTok とあと WeChat っていうその中国の中で普及してる、まあ要は日本でいうと LINE みたいなもんですね。とかですね。あとは何だったかな、あとは中国企業がいくつかあったと思うんですけどもね、まあ、そういったものです。まあ、一般的な方たちに馴染みがあるものって言ったら、やっぱりまあ、TikTok と WeChat なのかなということですね。はい。あと、まあ、もちろんファーウェイか。ファーウェイの機器とかってことですね。はい、いうわけです。はい。まあ、そういった形で対立ってことなんだけども、じゃあこれがトランプからバイデンに変わった時どうなるかっていうと、どうやらですね、バイデンに関しても中国に関しては厳しく当たっていくっていう方針のようです。今のところは。ですかね。やっぱその、バイデン、やっぱ民主党政権っていうこともあって、その人権重視っていう側面がありまして、やっぱりまあ、バイデンのところで言うと、やっぱり中国だと、まあもちろん、ファーウェイの問題とかもありますけども、まあそれ以上に問題なのが、やっぱり香港情勢ですね。香港情勢、香港 の国家安全維持法とかもそうだし、あとやっぱり、ウイグル自治区の問題ですね、いうこととか、そういった形でいわゆる中国国内の人権問題ってものに問題視しているというところがありましてね、その意味でも、バイデン政権になっても中国に対する対応っていうのはかなり厳しいものになるだろうっていうふうに言われています。まあ、どうなるか分かんないけどね、いうことです。はい、まあ、一応読んどいていただければということですね。はい。でもうちょっと、次第5章ということで NAFTA の話ですね、まあ、これは読んどいていただければ結構です。いいですかね。まあ、一応トランプ政権の成果っていうことで挙げておきましたけども、まあ、これはしばらくは維持されるとは思うんですけども、でもやっぱりまあいわゆる USMCA っていうのは、まあ、自由貿易っていうよりかはいわゆる保護主義の発想なので、まあ、これっていうのをまた自由貿易に切り替えるのかってなると、まあ、どっちかっていうと、まあ、民主党政権って切り替えるんじゃないのっていうふうに思われますので、またこれも今後変わってくるんだろうなっていうことが予想されます。まあ本当第5章に関しては、まあ、ざーっと一読でいいかと思います。またごめんなさい、マーカーやっちゃった。一読で結構一回読んでいていただければ OK です。NAFTA じゃなくて USMCA に変わったよっていうこと、それが分かっていれば十分です。いいですかね。はい。はい、それと第6章ですね。はい。世界経済に関するその他の事項ということで、はい、まあ、いくつか挙げときましたけども、皆さんに見ておいていただきたいのはこっち3個目です。ここね、これはね、公務員試験もそうだけども民間の就職活動という意味でも知っとかなきゃいけないです。はい、OECD デジタル課税の素案公表ということです。皆さん GAFA って聞いたことないですかね。 GAFA って聞いたことないですかね。 GAFA ね、 GAFA、Google、Amazon、Facebook、ね、あと Amazon、Apple ですね。Google、Amazon、Facebook、Apple ということです。A って2つあるからね、Apple なのか Amazon が先なのかって分かりませんけど、まあ、Amazon と Apple ということです。この4社っていうものが世界的に経済活動を行ってるっていうことで、実はこの GAFA の問題っていうのはこのデジタル課税とも関わってくるんですね。どういうことかっていうとね、皆さんアマゾンっていうのが日本に法人税を納めてないとかって話って聞いたことないですかね。要はアマゾンっていうのはアメリカに本社があるもんですから、アメリカの企業なんですよね。だから実は日本には本社がありませんので法人税を納めてないんですよ。でそうやって税金を納めてないにもかかわらず日本で商売やって儲けてるわけね。でそれって不公平じゃないですかっていうことが前々から言われていまして、なんとかアマゾン、要は GAFA なんだけど、 GAFA に税金を納めさせたいっていうことになるんです。だけど今までは何してたかっていうと、法人税安くしますと、法人税安くしますからうちの国、ね、我が国に本社を置いてくださいってことでセールス合戦してたんですね。っていうことを散々やってたんだけども、もうそういう不毛な争いはやめましょうということで、はい、これです。 OECD がデジタル課税っていうものを案として出しましたというわけです。要はこれまでの租税制度だと国ね、要は
おのおのの国っていうのが法人税の下げ合いになって不毛な争いになると。でそれって意味ないじゃんということで、この GAFA を含めていわゆる IT 企業とかに対してちゃんと税金を納めなさいっていう仕組みを作りましょうってことで提唱されたのがデジタル課税です。いいですかね、はい、でそれと関連で GAFA っていうものがキーワードになってくるということです。でちょっと読んでみると、はい、2020年10月12日経済協力開発機構 OECD は低税率競争、さっき言ったのセールス合戦ね、うちの方が安いですよ、うちの方が安いですよ、だからうちに本社を置いてくださいっていう競争ね、はい、低税率競争に歯止めをかける最低税率の設定やデジタル企業からの税収の再配分などの新ルールの素案を公表したということです。要はそういって税金下げ合い合戦で本社の移転なんていうことを呼びかけるっていう、そういう不毛な争いはやめましょうってことを提案したというわけです。これによって、はい、仮に実現すれば世界の法人税収が800億ドル、だから日本円に直すと大体8兆円ぐらいですか、増えることとの試算も示されているということです。いいですかね。まあそうやって取りっぱぐれてた法人税ちゃんと取ってこうぜって話になったんだね。ただこれもやっぱりその新型コロナウイルスの対策でアップアップなどで議論が進んでないっていう現状があります。いいですかね。まあ近々本格的に議論されると思いますけどね。はい、ということです。はい、こんなとこですね。はい、じゃあ、 世界経済に関する話はこのぐらいにしたいと思います。それでは、第6編世界経済についてはここまでとしたいと思います。じゃあ終わりましょう。